背骨からかまぼこを外にね剥がす動きをします。三線っていう筋肉をちょっと立体的に捉えるイメージです。まず一線目、背骨からかまぼこを剥がす。で次が三線っていう筋肉をちょっと立体的に捉えるイメージです。で、まずね皆さん自分の腰をちょっと触ってもらいたいんですけど、腰のね、まあ、この辺りをちょっと今自分で触ってもらえると思うんですけど、背骨のところにこうね背骨の骨があってこう突起みたいのがねボコボコボコってついてるような感じですよね。でその両サイドってちょっとくぼんでるんですよ。一回くぼむんですよ。ちょっとこう隙間があるというか、筋肉と骨の間にちょっとこうくぼみがあって、でそこからね盛り上がってきてこう下がっていくというか、こうかまぼこがあるイメージですかね。ちょっとイメージ言い方がいいですけど、かまぼこがあるようなイメージ。ここにでここに下がってきて骨があって、下がってきてかまぼこがあるみたいなイメージで、ここなんていうか、かまぼこがあって骨があってかまぼこがあるみたいなイメージで、まあ、ちょっと実際にはねもっともっと細かい筋肉とか細かいあのいろいろあるんですけど、大雑把に捉えるとこんな感じになります。でそれをまず一線目は背骨からかまぼこを剥がす動き、背骨からかまぼこをこう外にね剥がす動きをします。なのでこうなんていうのかな、結構ね骨のギリギリまでいくんですけど、かまぼこのこの斜面を斜めから当てるようなイメージです。はい、やっていきますね。まず1線目、背骨からかまぼこを剥がす。でこの時にやる位置がちょうどね肋骨があるので、この辺りです。だから、ね、そんなに広くないです。3線やっていくときはちょっと範囲がね狭いっていうのを覚えておいてください。この辺までやっちゃうと、このあと2線目はトップ、3線目は挟み込むので、挟み込むときに肋骨がね当たってしまうので、気をつけてください。フロッコツっていうですね、非常に折れやすい肋骨がこの一番下にあるので、まあ、そこはねしっかりグッとやりすぎないように注意してほしいので、ここは危険部位なんで肋骨は絶対やらないように注意してください。なので範囲的にはこの辺りです。ここまでですね、この辺りが範囲になります。はい、なので1線目、背骨から筋肉を剥がす動き。そして2線目はかまぼこのトップ、かまぼこのトップをやるイメージですね。なので1線目はここでしたね。2線目はここになります。はい、それで2線目はもう真下、これねいつもやってる母子フリクションに近い形ですね。はい、そして3線目はこのかまぼこの横から挟み込む動きです。この動きですね。で意外とねこれね、この結構ね分厚いと思って大丈夫です。この横から入れていきます。こういう感じで、で人によってねこの幅って全然違うので、ちょっとねあの骨に本当に気をつけながらやってください。挟み込む動きで、ここねちょっと挟む動きですね。で3線やったら続いてねあのプッシュをやっていくんですけどね、ちょうど3